この動画では英語発音は難しいという話をしたいと思います。皆さんこんにちは。私はハワイ在住で英語発音コーチとビジネスコーチをしているアイコ・ヘミングウェイです。まず、この動画の本題に入る前に、英語環境ですでに働いている英語上級者の皆さんがそこからさらに上に行くための英語の発音のポイントを3つをまとめた動画を現在公開していますので、ぜひ概要欄の方に行ってチェックしてみてくださいね。で12週間の発音コースっていうのを行っていて、で自主学習版で自分で練習して、このコースが取れるっていうオプションとグループコースを行っています。グループコース12週間の発音グループコースの方は現在7名受けていまして、また10月頃になりましたらまた新しく1人2人募集をすると思いますので、もし私から直接発音のコーチングを取りたいという方、今のうちにですね、私がどういう教え方をするかっていうのを概要欄の方に行って無料動画を見てまずはチェックしてみてくださいね。会社の顔としてしっかりとした英語発音を身につけたいという方や、アメリカの芸能界に入りたいという方、本当にこういう厳しい環境を自分から選んでいきたいという方、ぜひこの動画で、この英語の音というのはどういうものかっていうのを体験してみてくださいね。もう本当に上級者レベルから次の上のレベルに行くと Your English is good って本当に言われなくなるんです。本当に。なのでそのレベルを目指している方、ぜひこの概要欄に行って、で、無料の動画からチェックしてみてくださいね。でそれからもっともっと学びたい方、12週間の発音コースがありますので、ぜひこの無料動画にサインアップして、で私からこの12週間の発音コースのお知らせが来るのをお待ちください。 Alright, so today's topic、 英語の発音って難しいですよっていう話です。本当にね、難しいんですよ。でもだからこそ、難しいからこそできるようになった時の喜びといったら、だって簡単だったらこんなね苦労しないですし、簡単だったらできるようになった時になんかすごい達成感とかないわけですよね。だから難しいからこそやっぱり練習して、でそれをずっと続けて、でできるようになった時の達成感すごいですよ。もうこれができるようになったんだから多分これもできるだろうみたいなことで、新しいことにどんどんチャレンジしていける、そういう自信にもつながると思うんですね。で発音って難しいって、そのどうしてかっていうのを紹介しますね。まず私たちは11歳の壁って聞いたことありますか？11歳になると脳が吸収力がガクンって落ちるらしいんですね。それは言語学で習ったんですね。 Child Language Acquisition っていうクラスで、11歳くらいになると脳の吸収力がガクッと落ちるから、新しい音っていうのが脳がすぐ排除しちゃうんですよ。なんか雑音だと思って脳が新しい音を入れてくれなくなるんですね。なのでそうなるともう11歳過ぎるとやっぱりそこから新しい言語を学ぶっていうのは本当に難しくなってしまうんですね。なのでもしこの動画を見てる皆さん、お子さんでもし英語を学びたいという方がいらっしゃいましたら、10歳くらいまでに英語の音をちゃんとこうやって入れてあげると、もうそこからは結構伸びるんですね。もちろん努力はしないといけないですよ。でも11歳を過ぎてからは本当に大変で、私の場合、23歳でアメリカに来て、23歳から本格的に英語を学び直しました。だからそれまでも全然英語のことって分かんなかったんですけれども、23歳で新しく ここから新しく英語の音を学ぼうとしたんですけど、すんごい大変だったんですよ。で11歳を過ぎると何が起こるかというと、この音声の周波数の高いところがちょっとこう聞きづらく、聞こえづらくなるんですね。皆さん、音声のその周波数の高い部分って、年とともに高いところから聞こえなくなっていくんですね。例えば20代にはモスキート音が聞こえるけど、20代から上に行くと聞こえないとかありますよね。私もモスキート音もう全然聞こえないですそれくらい高い周波数っていうのはこう聞こえないんですよ。
で、L と R というのは、これは周波数分布を見たことがあるという方は知っているかもしれませんが、L と R って周波数分布的にすごい似てるんですね。何が違うか。周波数のそのすっごい高いところで L と R がちょっと違う。その違いが高いところにあるから、ここの高い音域の違いっていうのは11歳以降は聞こえなくなるんです。なので皆さん L と R 同じに聞こえる方、これはね仕方がないんですよ。私はしばらくずっと L と R 聞こえなくって、最近やっと振動の違いを聞けるようになってから L と R の音がはっきりと違うっていうのは分かったんですけど、それまでアメリカに16年住んでいても、L と R は同じに聞こえたんですね。今アメリカ、私は22年目なんですけれども、今は L と R 違う音として認識できますよ。だから11歳を過ぎて、あ、もう L と R 一生聞き取れないのかなっていうことではないです。ただ L と R の音は本当に同じにずっと聞こえるから、そこからもう本当に諦めないで練習していって、その振動とか、私は発音コーチングをしている時に空気、振動、エネルギーという観点で、いつもレッスンをしているんですけれども、この振動を聞くと L と R の音の違いっていうのがだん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 分かってくるんですね。でもね、すんごい時間がかかったし、私もすごい練習したけどできないんじゃないかなって諦めかけたことがあったんですね。だって16年いても、アメリカに16年住んでいて、ずっとずっと英語を使う環境に自分の身を置いていて、で UCLA で言語学とか専攻して、それでもですよ、L と R はずっと同じに聞こえたんですね。なのですんごい大変なんですよ。だから11歳を過ぎると新しい音って本当に入ってこない。でその理由はやっぱり高いところの周波数が聞こえなくなってしまうから、 L と R は同じに聞こえるとか、そういう風になってしまって、であと脳の吸収力もガクって落ちるから、11歳以降に新しい言語を学ぼうとしても、もう母語以外の音はなかなか入れてくれない。やっぱそういうのがあって発音って難しいんですね。まずはなぜ難しいか、なぜすぐにできないか、これは本当これなんです。これが今紹介したのが、これが理由です。なのでもし英語がすぐに話せない、英語の発音が全然わからないという方、 That's normal それが普通なんです。できる人の方がすごくこういろんなことをやってきてるっていうこと。だから諦めないでやってくださいね。だってできるんだから。できるけど、ただ難しい、本当に難しい。次、2番、すぐできると音とすぐできない音とか、すぐに分かるコンセプトとすぐに分からないコンセプトっていうのが出てきます、発音を学ぶと。なので例えば、私の場合、すぐにできるようになった音、自分が発することがすぐにできるようなになった音って L と R なんですね。 L と R はアメリカの田舎に住んでいて、 L と R がぐちゃぐちゃで発音してるとみんなに言われます。今のは L、 今のは R、 今の L なのに R で発音してるとか。その前にそもそも通じないんですね通じないし、L と R が違うだけでもう大笑いで、すごいそれに対してすごいずっといじってくるんですね。例えば、ご飯のことを Rice、 R で発音する Rice っていうのを Lice って言ったら、I like Lice って言ったんですねそしたらみんながもう What? って言って大笑いですよ。何言ってんのこの人、面白いみたいな感じ で後から気がついたら、 Lice って L で発音するとシラミっていう意味なんですよ。だから私はみんなに私はシラミが好きですって宣言したそういう感じだったんですね。だからみんなが大笑いして、何言ってんのこの人みたいな感じで、でそれ結構ね、ずっとからかわれましたね。そういう発音だったよね、アイコーみたいな感じで、ずっと言われていました。そういう感じで L と R がこう違うとすごいこう大笑いされるし、それに対してずっとこうからかってくる、ずっといじられるし、そしてそもそも通じないから相手をイライラさせるとか、そういうこともたくさんあるんですね。なので私の場合、そういうふうにそういう環境があってか、
L と R は結構すぐに習得できました。というか習得せざるを得ない。みんなが一生懸命 L はこうだよ、 R はこうだよってめちゃめちゃ教えてくれたっていうのもあるんですね。もうあまりにも L と R がぐちゃぐちゃだとみんなと会話できないから、なので L と R は私の場合は結構最初の方で、習得できました。でも TH はすっごい時間がかかった。 TH はアメリカに来てから16年目でやっとできましたそれまでできてたと思ったんですけどね。でもやっぱりその英語的な音として聞くと空気も振動も足りない。だから通じるし指摘はされないけど、でもやっぱり夫に、私の夫アメリカ人なんですけど、私が発音を教えたいっていう、発音を教えたいとか、発音を教えるにはもっとレベル高くしていかないといけないとか、なんかそういうのがあって、いつも発音のことをすごくこう指摘してくれるんですね、ありがたいことに。でこう TH の音とか聞き返されなくなったけど、でも夫はいや空気足りない、振動が足りないってずっと言ってくれてたんですね。でそれでやっと16年目にやっと TH がいかにパワフルな音か、いかにすごくこう強い振動を持ってるかっていうのにやっと気がついたんですね、アメリカ16年目で。だからそういう風に時間がかかることもある、でもいいんです。そういう風にすぐできることとすぐできないことっていうのが絶対に出てくる、難しいから。だからできるところはすぐに取り入れる、でもできないところは根気強く。結構ね、発音 の練習って地道です。地道で地味、全然華やかなものはないし、すぐにできる、すぐにできる音っていうのは比較的簡単に習得できる音っていうのはありますよ。でもそもそも日本語と英語っていうのは音的にオーバーラップしてる部分がないんですよ。全く別の次元の音だから、日本語と英語って本当になんかもう全然違うんですよ。なのでそのコンセプトをこう分かるっていうのもやっぱり結構時間がかかるんですよね。なのでできることとできないことがある、それは当たり前、それは難しいから、なのでその辺も根気強く地味に続けていってみてくださいね。そして地味だから、それをいかに楽しく続けられるかっていうのがやっぱり皆さんのここが皆さんの踏ん張りどころです。いかにこのめんどくさい作業を楽しく続けることができるか、本当クリエイティブになってみてくださいね。ほとんどの方はね、これをやらない、めんどくさい、あなんかこれやだなってすぐ諦めちゃう。だから諦めない人っていうのは、ね、本当に頑張ってほしいと思います。次、それから発音がこう習得できてきて自分のものになってきても、そこからの維持が大変せっかく習得したのに使わなかったらすぐに忘れてしまいます。だから筋トレだと思ってみてください。皆さん筋トレを例えば3ヶ月ずっと続けていました。例えば週5日間運動して、そのうち週3回は筋トレをして、こう筋肉をこうしっかりと作るっていうことをしていました。でも想像してみてください。3ヶ月それを続けたけど、それでピタッとやめたらどうなると思いますか？筋肉すぐに落ちます。すぐに落ちる。筋肉を育てるのはすごく大変だったのに、落ちるときはすぐに落ちる、使わなくなったらすぐに落ちる。だからこういうフレーズありますよね、If you don't lose it, I mean, lose it じゃないや。If you don't use it, you will lose it, right? And then when you lose it, you will lose it quickly. この後半の部分私が勝手に作ったんですけれども、でもこれよく聞くフレーズですよね。If you don't use it, you will lose it, right? ここはね、本当にそうなんですよ。でも何でもそうだと思うんですけれども、やっぱり言語もそう。なので英語も本当に、私今アメリカに22年住んでいますが、使わなかったら英語話す割合がちょっとでも減ると、また日本語の方がぶわって強くなるから、やっぱりね、アメリカに22年住んでいても英語力って落ちるなとか落ちてるなとか分かるんですよね。本当にね、やっぱり大人になってからの言語を習得ってやっぱすごい大変ですよね。でそれプラスですよ、それプラスこう一旦ガクッて落ちたら、また元のレベルに持っていくのが難しい、本当に。で一回日本語を
本当に使わない時期っていうのが15年間あったんですね。でその時期は本当に英語ばかりを使う生活をしていたんです。でその時にちょっとこう日本語を使うのが今度ちょっと大変になってきたんですよね。やっぱ文法的に日本語と英語全然違うじゃないですか。だから頭の中で英語で考えているのに日本語で話すとか日本語で言われたことをそのまま理解するんじゃなくて、一時期その15年間は英語、日本語をこう聞いた時に頭の中でそれを英語にしてで理解してたんですね。なんかね、だから英語の方がどんどん強くなっていっている時期っていうのは15年間自分でそういう時期を実際作ったんですけど、日本語を全然使わないで英語に徹するっていう時期を15年間作ったんですね。でその時に英語で考えるっていうのが本当にデフォルトになっていったので、日本語を話すのはちょっと難しかったんです。例えば私のこのチャンネル最初の方の動画見てみてください。最初にアップロードした動画って全部最初の頃って英語で話してるんですよね。あれね、日本語で話すと声言葉が詰まってなかなか出てこなかったから英語で全部撮ってたんですね。でもある時期からちょっと日本語の動画を載せ始めたんですね。でその日本語の動画を最初にこう作った時は本当にもう言葉が詰まって頭の中で英語で考えているのに、言葉を日本語にしようとするとなんか言葉が詰まって大変だったんですよね。あれが6年前とかだったかな。でも今見てください、私日本語ベラベラベラ喋ってるじゃないですか。やっぱり母語の力ってこういう感じ。やっぱり途中で その言語を使わない時期があっても母語っていうのはもうすぐにワーンって戻ってきてくれます。でも英語はセカンドラングージですから、こう忘れたら戻ってくるのがすっごい大変だから、それ私両方経験してるから、母語とそのセカンドラングエージとしての違い、だから維持の大変さの違いというのはセカンドラングエージの方がすっごい大変で、一旦忘れたり一旦使わなくなっちゃったら戻ってくるのが大変。それをね、やっぱりセカンドラングエージの方が大変だっていうのをすごく経験しましたので、母語を忘れちゃうんじゃないかっていう心配をしないでください。日本語で生まれ育ったら使わない時期がこういうふうに私のように15年間あったとしても戻ってきます。すぐに戻ってくる。だからその辺は心配しないでくださいね。でもセカンドラングエージとしての英語、ここは本当に維持をするように頑張ってくださいね。でやっぱりその現状維持っていうのは結構大変なんですよ。現状維持がもう大変なんだから上達するってもっと大変、こういうふうに思ってくださいね。だから結構そのアメリカに住んでいても英語を話せないっていう方意外と多い。アメリカに20年30年40年住んでいてもです。やっぱり言語というのは新しくこう入ってくるっていうのはなかなか難しいんですよね。なのでその辺も、知っておきながら英語の発音の練習を続けてくださいね。でやっぱり地味ですから、そして地道ですから時間がかかります。なのでこれを、楽しく続けるにはどうしたらいいか、ぜひその辺もクリエイティブになって考えてみてくださいね。 OK、 ではこの動画では発音がいかに難しいかっていうのをシェアしました。本当にこれは私の経験から来ていて、そんな簡単にこれであなたも英語ネイティブになんて歌い文句あるけど、あれね、信用しないでくださいね。そんなうまい話があるわけがない。いいですか？ちゃんと、皆さんは、そういう歌い文句に踊らされないで、いや発音って難しいでしょってちゃんと分かっていながら、それを地道に、そして、地味にしっかりと楽しみながら続けていくっていうことをやってみてくださいね。Alright, so let me know if you have any questions. And as I mentioned in the beginning of the video, I have a free workshop video where I shared 3 tips for you to go higher in your pronunciation learning. And this is for you if you are already working in an English environment and if you want to speak English with very clear English pronunciation. Alright, so go to the description box and check out the workshop video. Alright, so thank you very much for watching and I'll see you guys in the next episode.